草薙ねねは学校の教室で授業中、突然ハックションと大きなくしゃみ。クラスメイトが振り返る中、ねねは顔をあからめる。しばらくして図書室で本を読んでいる特瞬と小さなくしゃみ。隣のクラスメイトが心配そうに覗き込む。放課後、部室で練習中、風が吹き込み、復瞬と3度目のくしゃみ。みんなが大丈夫と声をかける。ねねは恥ずかしそうに風邪じゃないよと笑った。